あちこちで撮影されました。すごい上渦巻いてるわ。上、もう初めて見た。千葉県野田市でも竜巻のような渦が確認されました。ああ、すごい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 。すごい少女、竜巻だ。映像を早送りすると、渦は大きくなったり一瞬消えたりしながら進